ヒドラニューサンドです。いつもご視聴ありがとうございます。じゃあゼファー1100のキャブの流用のじゃあ Z1 走行テスト3回目、もうごちゃごちゃだねタイトルまあその3回目の反省からやっていきたいと思います。今回ねもうバッチリじゃねって思ったんですが、やっぱプラグ見るとちょっと濃いめだったんだなとか、まあ実際走りはするんですけど、このまずこれ1番ね、この火花飛ぶところはなんか全然なんていうのかな、こう被ってる感じはないんだけど、やっぱこういう焼け方見たら濃いめなんだなっていうのが分かったんで、やっぱ濃いんだっていうのが分かりました。でやっぱあのぶん回す、まあ当たり前なんですけど、あんな走り方って普通しないじゃないですか。空回しで例えばね、普通ってエンジンの加速とともにこう回転が上がっていくもんだから、例えばクラッチ切ってアクセルで、それは高回転まで急に上がるわけですから、エンジンの動きとこの回転数が全く、速度と回転数が見合ってない動き方すると被るんだろうなって思うんですよ。だから正直ね、それって濃いって判断していいのか、単純に自分のその行いで被らせてるだけだからエンジンは問題ないよって判断するのか、どうするべきなのかちょっとわかんないんですが、ただまあ他、まあそしたらじゃあ全部被ってんじゃねえのって思うから、なんていうの、全部被ってたらそうだろうなって思うんだけど、部分的に被ってるプラグがあるんで、あ、じゃあそこだけ濃いのかなって判断していいと思います。とりあえず、普通に走れました、今回。だから、まあ、あんな風に分回せなければ普通に被らないで走るだろうってことと、ただ、やっぱ、そういう、なんていうの、高速道路とか、比較的速いスピードで回転数高めのやつを、維持してたら被るんじゃないかっていうちょっとした憶測があるから、まだちょっとまあ濃いよりかは薄い方がまだいいかなって思うんで、この感じだとね、これって多分ね、もうしばらく走、その回転数高い回転数維持してて走ってたら多分被るんじゃないかなって思うんですよね、この焼け方だと。だからなんていうの、分回した後になんか針が安定しないって言ってたと思うんですけど、動画でもね、針が安定しない時ってくすぶってんですよ。この被ってはないけど、ちょっと火花の力が弱まって回転数にばらつきが出て、それでなんかこの針がカタカタカタってこう触れるってことが、やっぱりこう被ってるというかくすぶってる時の現象なんです。被っちゃったらもう完全に失火しちゃって、プラグっていうかもう火花が飛ばなくなって、一気と動かなくなるから、だからもう回転数が落ちちゃってもう演奏しちゃうんですよ。このアイドリングの時とか。だからそうなってはね、だからくすぶり、もう出力がちょっと低下した状態になってるだけで、とりあえずは動いてはいたんですよね。だそういう意味では極端な被りは起きてないけど、まあちょっと、これを長時間乗るのはちょっと心配な状態かなって思うので、一応次も改善したいと思います。とりあえずね、まともに回したりとかして走れたので、今までで一番いい走り方ができましたと。それはもう本当に合格というか、なんかもう嬉しいことです。でとりあえず今度はスローも意外とまだまだ言うて濃いわけじゃないか、薄いんだなっていうのが分かったんで、まあそういう意味ではちょいともうちょいこうなんていうのかな、改良というか、意外とまだやっぱスローを濃くしてもいいんだろうなって思うから、早くスロー届いてほしいんだけどね。42か、次今40が全部セットされてるから42にちょっと上げたいんだけど、まだ来ないから、とりあえずスローはもう1段上げてみたいと思います。メインジェットはもう少し下げて、だこのゼファー1100のキャブって分かんないんですよ、この基準値が。もともと100と98が2個ずつ続いてたんですけど、それでもいいのかな、この感じだと。一番に関してはメインジェット108つけてるんですけど、そもそも基準がその、もともとついてた100と98だったとしたから、じゃあエアフィルターつけたら、まあ、大体5段上ぐらいするかなと思って、数字10番ぐらい足して、100だとしたら、じゃあ110とかつけてみたんですが、意外とそれでも濃いっぽいから、じゃあ、まあ、基準値がその100と98だとしたら、だいたい2、3段上でいいのかなとか、まあ、空気量が結構思いっきり上がるから薄くなると思ってたんだけど、このキャブに関してはそうでもないのかね。なので、じゃあ2、3段上狙ってみようかな。その、でも100と98でもなんか動きそうな気しますけどね。そういう意味では。もともと1回目のテストって、あれおそらく燃料コップが詰まってて、ガソリンがいがかなくなって、止まっちゃったっていう感じだったから、多分キャブの状態関係ないんですよね。でそれで走れてたから、最初の時はだから、まあ言うて100と98でも全然走りはするから、例えば走れなかったら何ていうのかな、バスバスバスとか、なんかそういう風に薄い症状ってなってたはずなんですけど、
言うてそういうのなかったから、じゃあ100と98でやってみようかな。最初一回この初期値という、まあ、初期値は一応パワーフィルターつけてるってこともあるからちょっと濃いめでもいいと思うんだけど、じゃあ100か102とか100、102ぐらいにしてみようかな。そうしましょうか。じゃあ次は100にあったっけな、確かね1個はあるけど 2個はなかった気がする。それも買わないとな、また。はい、じゃあそんな感じです。2番に関してもこんな感じで、まあ焼け方としてはそんな変わってないかなって感じ。印象としてはそんなに1段下げたぐらいでは焼け方は変わらなくて、やっぱこう光は当たってるけどちょっと濃いめだったりとか、まあそういう意味ではまあ被ってはないんだけど、とはいえちょっとこう長時間してたら被りそうだなって印象はあるんで、まあ2番も同等になんやかんやもう1段2段下げただけで変わらないっぽいんで、これも多分100番近くにしないと多分ちょうどいい焼け方にならないんだろうなって思いました。で3番も特に変わってないです。前回と焼け方もまあなんていうのこの電極のほんのりこの辺なんか白っぽい感じになってきたかなって気もするんですけど、まだまだやっぱこう、まあ、かぶってはなくて、濃い茶色って感じなんで、まあ、あともう少しでよくいい茶色になるんじゃないかなって思うから、悪い色じゃないんですけど、まあ言うてちょっと、うん、もう少しよくできるんじゃないのって感じはするんで、で、これ115なんですよ。多分105とか、意外ともっとがっつり落としても全然良さそうだから、この感じだと。まあそういう意味では、うん、まあそうですね、なんか、思ってたより濃くしなくて、パワーフィルターになったからといってもそんなに濃くしなくていいんだなっていうのが分かりました。で4番は逆に結構濃いめになっちゃってて、だからちょっとこれが多分ね走ってたらもっと焼け色って ついてくると思うんですよ。言うて多分1時間と1時間も走ってないと思うけど、まあ、言うてそれぐらいの距離走っててもやっぱ分かんないっていうか、やっぱ色がなんていうのついてこないから、思ってるよりか1番4番は特にまだまだ濃いみたいです。だからね、あ、もうそれどっかの動画でも言ってたけど、ゼファー400のセッティングって端っこ2つが薄くて真ん中に2つが濃いんですよ。まあ1段しか変わんないけど、だからね多分端っこの2つは濃くなる傾向なんでしょうね。400のそのキャブのセッティングなんですけど、参考にしてるの。だ端っこ2つは濃くなっちゃうから、じゃあ端っこ2つは薄くしようねっていう感じになってて、なんかそれもこういう焼け色見たらそれたまたまなのか、あそういうもんなのかなってやっぱ思っちゃうような焼け方してますよね。この場合だと端っこ2つが濃くて真ん中2つがまあ薄いわけじゃないんだけど、まあ言うて焼け方が真ん中2つの方がまだマシかなっていう感じで、今の感じだとね1番4番がなんかかぶり気味だから、だからそれってやっぱ関係あるのかな。まあそれも含めとりあえず今ってもう走れなくなるレベルの濃さとかじゃないから、まあ言うて被らないようにセッティングしたらもうバッチリなんですよ。だからもう全然もう走れる、もう問題なく走れるっていう目の前に来てると思います。なのでもう少し頑張りたいと思います。うん、だからとりあえずねゼファー1100のキャブ使えば、まあ、まともに走れるってことが分かったんで、とりあえず今はそれを頑張って、でそれがまともに走れるようになって余裕ができたらまたいろいろ Z1 のキャブ一回純正のキャブ遊んでみたり、ゼファー400のキャブでなんかこう取り付けとかもまだ終わってないから、取り付けできるようになんか工夫っていうかいろいろ遊んでみたりしようかなと。まずは走れる状態になってからいろいろまた空いた時間に改造するとかしていこうかなと思いました。じゃあとりあえず今回そんな感じでゼファー1100のキャブ使った、まあ、流用した走行テストもいい感じに進んでおりますので、まあまあ多分これ楽勝かもね楽勝って言ったら結局なんかできなかったりする可能性あるから、ちょっとそんな下手なこと言えないんだけど、でもまあなんかこの Z1 の純正キャブよりかはもう簡単にすんなり走れるような状態になりそうな気がします。まあそりゃ2000何年とかのキャブだからね2000何年かのキャブが調整が大変とかだったらもうないや何なのこのキャブみたいになっちゃうからね。古いキャブはわかるんだけど新しいキャブでそれが起こっちゃまずいでしょっていう感じなんですが、まあ特にこれは問題なくできるんじゃないかなと思います。ではその辺はご期待ください。ではご清聴ありがとうございました。